はい、鈴木みーです。やっていきまーす。はい、はい、この前も一緒に横から見る戦争に、ここはないやつ、はい、しか見ないじゃないですか。はい、少々、はい、お待ちくださいませ、はい、今日暑いですね。暑いですね。ここめちゃくちゃ暑かったあ、そっかそっか、持ち手のとことかね。そうっすよね。お、今日はテレビの取材が来てます。はい。違います。じゃあ、はい、ありがとうございます。はい。よいしょ。カバン下ろさなくて大丈夫。あ、大丈夫です。ありがとうございます。屋根を開けてもらえますでしょうか。はい、屋根オープンで。オンダ、オンダ屋根。オープンか。オープンザ屋根。オープンザ屋根。おお。いや、暑くないですか。大丈夫です。じゃあ風吹かしてきますね、私が。今日もみーさん元気ですね。今日も元気です。ここに来たら、もうこうなっちゃう。ああ。体になりました。確かに確かに。上げます。はい。持ち上げます。体重背もたれのお願いします。行きます。じゃあこちらも上げます。はい、お願いします。ます。はい。じゃあ行ってきまーす。ありがとうございます。じゃあ私たちも行きます。はい。行ってきまーす。はい。あー、行きまーす。ゲートしよう。おお、はい、YouTube で撮影で乗るのは久しぶりですね。いやー、本当にいつぶりだろう。あの時は、はい、まだ自分だったな。お、じゃあ今日は期待できる感じですか。やっぱはい、はい、おお、いやでも前回もすごい素晴らしいガイドでしたけど、はい、はい、その時が一番ですか。いや、そうですね、いつ乗っても、はい、みーさん楽しいんで、はい、うわその言葉でさらにそういう言葉でさらになんか成長できます、はい、あ、もっと上行こう、はい、上行けたらいいないやでもね、先ほどもテレビの取材の人がいましたけど、そうですね、ありがたいことに、はい、すごいみーさん最近引っ張りだこな感じですよね。いや、そんなことないです、常にフリー、はい、フリー、ここ終わってからは、はい、もう3日間くらいで本当に、はい、私何してんだろう。いやいや、お盆かなりあれですよね。お、さこさん、お盆休みかなりね、あの兄さん出られてましたもんね。かなり、うん、やってた。今日はどういうルートもある感じですか。本日は、はい、そうですね、結構、はい、浅草の人は、はい、賑やかというよりは、はい、落ち着いた感じ、落ち着いた感じの、はい、お、まあ、結構定番のコースではあるんですけど、はい、ただ街も日々変化してるので、お、なるほどその時の状況を、はい、はいはい、その時の状況はその日しかないので、はい、その時一瞬しかないので、はい、まあ、今日の落ち着いた街、はいはい、その浅草を映していただけたらなと、はい、ありがとうございます、思います。はい、ありがとうございます。本日ドライバーは、はい、鈴木みーです。お、鈴木みーさん、みーちゃんで、みーさんですね、覚えてください、はい、お願いします。お願いします。お願いします。いやー、はい、今日
アドレナリンが出ます。アドレナリンが出てる。あ、そうですね。うん。なんか一時期のめちゃめちゃ蒸し暑い感じがなくなった感じですね。気温高いけど。はい。ここの通りお昼頃になるんです。はい。本当にすごい人になるんですよ。ああ。食べ歩きのエリアなので。そうですね。連邦院通りですよね。さすがです。はい。じゃあもうそういうクイズ形式です。なるほど。で、はい。ただ まだ落ち着いてますよね。うん、あ、今日そうですね。今の時間まだ人が。はい。まあ10時手前なので、はい、空いているお店も少ないので。あ、そうですよね。11時過ぎると全部ここがシャッターが開く感じで。そうです。なので、はい、まだ落ち着いた時間帯に来ていただけたら、うん、はい、街並みを楽しめます。あ、そうですね。例えば確かに確かに、ここの街の通りの特徴はやっぱ、うん、建物の隙間がない。うん、本当ですね。確かにぎっしりお店詰まってます。はい、街は建物ぎっしり詰まってて、はい、まあ、それが原因で火事とか結構燃え広がりやすかったりしたんですけど、はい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 、まあ、今はそういうことで、あ、ここのイタリア、お、皆さん、なぜ私は実は行ったことないです。ただ行ったことないんですか。ただここ、はい、先輩方行った方とかから、はい、今度おすすめだって言われるんで、はいはい、皆さんも行ってください。私も近々行きます、うん、お、ここね、夜の雰囲気めちゃくちゃいいんで素晴らしいですよ。今度私実は、はい、夜の浅草の街が大好きなんです。おお、よかったら今度夜行ってみませんか。行きましょう。いいですか。行きましょう。え、本当に夜のこの通りとか、はい、あっち側スカイツリーとかは、はいはい、本当におすすめなんですよ。本当ですね。走ってて気持ちがいい。確かに確かに。今の時期かき氷の のぼりがいっぱい上がってますよね、はい、いろんなお店で。いや、雷門の横の、はい、まといさん、まといさん、はいはい、まといさんの時朝からゴリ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 かき氷、あ、やってました。やっぱ、あ、じゃあ、まといさんってことは抹茶のかき氷が楽しめる。抹茶もありそう。何味食べられます？ああ、かき氷、ああ、僕あれだ、ブルーハワイとか好き。ブルーハワイって、あ、どういう味？ブルーハワイ。ブルーハワイの味の説明難しいな。ブルーハワイって何？ブルーハワイって食べたことあります？ないです。あ、ないんですか？いや、青いじゃないですか。あ、そうそうそう。いや、そうだな、ブルーハワイ、ブルーハワイはブルーハワイの味としか言いようがないかもしれない。はい。いらっしゃい。あれ？後ろ。すみれさんです。はい。すみれさん。はい。後ろは研修生の方。あ、あえて走るんですか？そうです。忍者って言って。はい。勉強する。あ、忍者って言うんですね。おお。はいはい。ありがとうございます。あ、ガイドを変わってもらったり。ああ、そうなんですね。もうそういう、はい、あともうあと一歩手前、はい、合格一歩手前っていう形が、あ、そうなんだ。変わったりとかするんで、はいはいはい、同然にできます。すごい。あと合格するだけ。あ、さっき走ってたお兄さんはそろそろだと思います。本当に、はい、多分ガイドとか、はい、私より上手なんじゃないかなって思うくらい、はい、そう、本当に、はい、この前も一緒についてきてもらったんですけど、はいはい、私より全然上手。いやいや、ガイドは全然言うことないですって感じで。ミさんのガイドも素晴らしいんで。そんなことないですよ。いや、素晴らしいですよ。聞いてみます、はい、聞きたいです。聞いてみます、はい、そんな大したことないガイドですけど、はい。今、はい、
撮影してもらってますよね。はい、太郎さん、はい、日々その撮影の技術とか、はい、編集の技術とか、はい、あとまあお仕事とかもそうですよね。はい、日々こう成長してってると思うんですけど、はい、そういう方に、はい、うっくつけの、はい、隠れ込みやつスポットが大事なとこで噛むやつ、はい、ミスなんでそんなひそひそ声で話してるんですか。ちょっと、はい、あんま大声で言えないんで。あー、なるほどなるほど。そう、はい、ちょ隠れご利益スポット、隠れご利益スポット、うん、目の前の赤い建物ですね、はい、うん、弁天堂です。弁天堂、はい、弁天堂って言われるんで、はい、まあ七福神の中の唯一の女性の神様、うん、弁財天様がお祭りされています。はいはい、ああ、はい、そうですよね。弁財天様、はい、大丈夫ですか。ありがとうございます。はい、ここの弁財天様は、はい、普通財宝の財、書くところ、うん、才能の才と書くより、はいはい、結構芸能技能の上達の御利益が著しいと言われています。そうなんですね、はい、と言われています。あ、それこそもう私も人力車の時は、はい、あの、そうですね、事故しませんように事故残念か。そうですね、はい、だから、はい、まあ、これから、はい、あのもっと編集とか多分忙しくなってくると思うんですよ、はい、チャンネルも結構人気じゃないですか。そうですね、はい、なので一緒にお参りさせてもらってもいいですか。はい、あ、しましょう。ありがとうございます。太郎さんの、はい、うまくいきますよ。ありがとうございます。いや、とんでもないです。だから、はい、乗りになんか観光客の方に興味持ってくださるって、はい、太郎さんの、はい、やっぱ番組のチャンネルのおかげだったりもするので、はい、あ、本当ですか、はい、そう言ってもらえるとありがたいです。いや、こちらこそ、はい、ありがとうございます。今日のことを忘れてほしくないので、はい、あの金をちょっと紹介していいですか。お、はい、お願いします。あの金、はい、あの行く年来る年の除夜の金で、うん、はい、よくここ映る金です。はで、はい、まあ NHK の紅白歌合戦の後皆さん、はいはい、あの金なんですね、はい、カウントダウンの方に行っちゃう、はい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 、今年はチャンネルはそのままです。あの NHK で映ってる金、これなんですね。こちらの金も映る。映る。ああ、そうなんですね。はい、清水寺とか、はいはい、まあ、日本各地の金映るんですけど、はい、ここの浅草の金は、はい、音色が綺麗だって言われてるので、はい、あの大晦日とかも多くの人が聞きに来てくださって、はい、ああ、はい、すごい。いいですね。よかったら、はい、もしよかったら、お邪魔でなければ、はい、大晦日、はい、ちょっと思い出してほしい。あ、行きます行きます。大晦日行きます。おー、まあ、本当ですか。はい。僕ね、うん、ちょっとね、お家が今近いんで、確かに。こっから歩いて3分ぐらいなんで。いや、本当に錬金の日とか、はい、年間でいいの決めてほしいから。そうしたらあれです、僕、あの、僕はホテル泊まって、どっか。ミさんはあのドービトリーとかなんか運営してくれた。錬金の日ね、確かに大変ですよね。シャフ、はい、シャフの寄宿舎みたいな。すいません、冗談です。はい、かっこいいですね、ここの門、はい、うん、浅草といったら二天門です。浅草といったら二天門なんですね、はい、うん、え、逆に何門ですか。ドラえもん。じゃあ、そうですね、ドラえもんです。ドラえもんですか。はい、あの二天門でお願いします。雷門ってイメージありますよね、やっぱ雷門のイメージやっぱりありますよね。そうですよね、うん、やっぱこちらの浅草寺の横側にあるので、はい、こっちから回っていきたりとかする方はやっぱ少ないですよね、うん、あ、そうですね、はい、雷門仲見世通りがやっぱ、うん、
行っちゃいたいですもん。入りたいですもん。なんかね、そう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 。あれ見たら。そうなんですよね。はい、目の前にドンってしたらもう吸い込まれちゃいますよね。そうそう。ただ私はこっちに吸い込まれます。ああ、そうなんですね。雷門の先祖みたいな、はい、モデルになったもんなので、はい、門です。で、雷門とか60歳くらいですかね。作られてから、建てられてから。はい。まああの今の今じゃない、現パナソニックの、はい、まあ社長、昔は松下電器、松下電器ですね、はい、の社長さん、松下幸之助さんが今の雷門を寄進してくださったんですが、はい、あ、そうなんですね、はい、すごいな、よかった、雷門書いてあるね、はい、松下電器、あ、書いてあるんですか、はい、お、見に行こう、おー、はい、お願いしますよ、はい、それは、はい、で、まあ、松下幸之助さんがそれこそ足が悪かった時が、はい、足か腰が悪かった時があって、はいはい、ここで浅草寺でお参りしたことによって、はい、あの、まあ、癒えた、おー、そうなんですね、治ったって、へー、なので、まあ、その感謝の意味も込めて、はい、雷も寄進される、あ、すごいですね、言われております、すごい、あれ、じゃあ個人の人がこう個人でこう立てた感じなんですか、うん、すごっ、まあ、はい、浅草寺のご利益が、はい、セムイって言って、あの仏教用語なんですけど、はい、簡単に言うとそうですね、リラックス効果そうなんです、すみません、簡単に言い過ぎてますけど、はい、これは本当にセムイって、まあ、癒される、癒される、うーん、はい、癒しのご利益があります、はい、でこちらの二天門は、はい、その雷門の建てるときに、はい、まあ、結構前に雷門なくなってたんで、うん、当時の雷門見た人がいなかったんです、あ、新しく建てるときに参考にしたのがこちらの門、はい、なるほどね、はい、うんうんうん、でこちらの門とかはもう400年以上建ってます、400年、はい、400年以上、はい、そうですね、400年の間で地震とか火事とか、まあ、結構災害とかあったと思うんです、うんうんうん、はい、あったんです、ただなので浅草寺とか雷門とかその影響で、はい、あの混んだり焼けたりして、はいはい、あの建て直しされることが多かったんですけど、はい、これはあの焼けず飛ばず残ったので、はい、国の重要文化財に指定されています、あ、そうなんですね、浅草はそういう戦火とかに見舞われることが多かったので、うん、そうですね、重要文化財は少ないんです、うん、あ、そうなんですか。なるほど、なるほど。はい、なので、はい、ここで、で、かつ、この、なんか、ちょっと静かじゃないですか。雷門とかもう人が走ってて、そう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 、そうなんですよね。写真とか撮るのも一苦労するんですけど、うん、ここは結構人も少ないので、うん、写真も、確かに確かに。とてつもなく、いいの撮れますし、うん、そうですよね。写真映えします。はい。あの浅草神社の方に行きたい時とかね、ここから入るとすぐなんで、そうですね、うん、そうなんですよ、浅草神社はちょうど今から向かいます、お、すいません、ネタバレしちゃった、はい、よかったっす、あ、ありがとうございます、はい、先に先に言っちゃってごめんなさい、はい、お、大丈夫かな、行きます、はい、涼しいですね、よかったです、はい、やっぱ今日は日が照ってるんで本当にあの、はい、だって全然ないし、はい、だいぶ来れるぞ、この前の人たち、あ、そうなんですか、はい、あ、ありがとうございますありがとうございます、はい、あ、今日は何だろう、
はい。じゃあ、なんか、太郎さんも、はい。それこそ、撮影を、私、結構前だったじゃないですか。前でやりかけだったんですよ。はいはい。あ、そうなんですね。はい。でしたよね、太郎さん。この前、はい、私が撮影で、あ、そうでしたよね。よ 5回目の撮影ぐらいだったかな。だから、はい、ですかね。なんか今、はい、この前よりすごくやりやすい。本当ですか。本当にありがとうございます。めちゃくちゃ、はい、本当にありがたいこと。いやそんなそんな、なんか、はい、この前とかやっぱちょっと緊張してたんですけど、私も、はい、あ、そうですね。なんか今、はい、太郎さんの、はい、本来の人柄のおかげで、はい、いや僕はミーさんすごい話しやすいんで、それのおかげです。なんかこのよいしょっていう文化ってあれなんですかね。はいはい、はい、おすごい褒めてくれる。はいはい、あ、そうですか。そうです。おお、これ、はい、横から見る浅草寺です。おお、ちょっと茂ってますね。これでも横から見ると、なんだろう、でかいなと思いますね。なんだろう、上に向かってこう屋根がこう三角形になってるから、はい、おありがとうございます。そう、三角形の屋根のところがね、見えるんですよね、ここから。いや、なんか、はい、それが深いな。浅草寺も、はい、それこそ今、うん、大きいって言ってくださってたじゃないですか。はい、もう、今のこの大きさは17回建て直しされて、ここまで大きくなった。17回も建て直し。そうなんです。すごいですね。昔は小さなお家から始まって、はいはいはい、そこから建て直しするうちに、うん、大きく大きく私みたいですね、欲張り。でも、はい、この浅草寺のおかげで、はい、今の浅草があるので、あ、そうですね、浅草のにぎわいがあるので、あ、そうですよね。やっぱこれを建ててくださった方たち、うん、お祭りしないわけにはいかない、うん、ってことで浅草神社ですね。はい。浅草神社、普通お寺と神社が横にあるのは、はい、かなり珍しいことだと思います。あ、本当ですね、うん、なので結構窓なりなんかここばっか来てると、これが普通なのかなって思っちゃう。はい、はいはい、やっぱこれ建てた方をお祭りする浅草神社。なるほどね。あと徳川家康。おお、家康公。はい、ここも国の重要文化ですね、浅草神社。あ、そうなんですね。浜ちゃんと竹ちゃんと村長さんが中ちゃん、はい、浜竹ちゃん、浜ちゃん、竹ちゃん、中ちゃん。あ、村長さんは中ちゃんって言うんですね。中成って言うんですよ。中成さん。はい、あ、味のあたり、あ、すいません、はい、今度なるんで、はい、本名覚えてます。中成さんって言うんですよ。ありがとうございます。三者様っていうのが、はい、うん、三者様ね。はい、で、はい、まあ、そのはい、で、はい、はい、うん、うん、はい、まあ、棒はこんな感じで三つの量の網です。かっこいい。真ん中が、はい、本庁。あ、真ん中が中ちゃん。中ちゃん。で、はい、左側ちょっと高めの方が、はい、ああ、本当だ。左がちょっと高い。はい。浜ちゃん。あ、浜ちゃんがお兄ちゃんですね。浜ちゃん。で、間違えてたら今度訂正するんで。わかりました。そう、はい、お兄ちゃんの方です。はい、で、下がちょっと低い方が、はい、微妙ですよね。うん。うん、あんま見ちゃうね。はい、実物見たら分かるんです。私たち見てるか分かるんですけど、カメラでお伝えできるかな。はい、ああ、そうですね。微妙に差が微妙低いですね。はい。いや、分かります。なんか、あれ、戦火なんか入れましょう。だから、もし、編集で、はい、
いや、わかんねえって人は、はい、あの乗りに来てください。あ、そうですね、実際見に実際見に来れば。いや、わかんねえって人は、はい、うん、私にお任せください。あ、うん、そうですね。はい、はい、はい、うんうん、はい、結構、まあ、撮影で僕も多分何十回か乗ってると思うんですけど、みーさん結構あのいらっしゃる確率高いなと思って、みーさんあの出勤されてる率が結構高い高いシェフさんなんで、結構みーさんはね、あの会えるよっていうのをちょっと伝えておきたいです、皆さんに。超考えた方がいいかな。確かに。会えるけど乗れるか分かんないよっていう。それはちょっとありがたい。いるけど、はい、それなんかすごい、はい、みたいな感じ。あ、そうですね。いやいや、みーさんも人気シェフじゃないですか。いやいやいや、はい。でもあの本当みーさんすごい乗ってて楽しいし、あの他の乗ってる方とか浅草でたまにお見かけしますけど、すごい皆さん楽しいそうですよね、みーさんの。そう、人力車乗ってる人。正直、はい、やっぱ自分のご案内はしか見ないじゃないですか。ああ、ご案内、はい、自分が作ってるものしか、うん、シャフになったら見る機会がないので、正直比べようとか、うんうん、まあ、比べるつもりも全くないんですけど、はい、それぞれが個性あるので。そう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 、だからでもそう周りの方から言ってもらえると、はい、自信になりますね。そういう言葉が、はい、うんうん、なんかあのさっきの二点門とかの説明も多分何回もいろんな人からされてるんですけど、やっぱりあの人と違うところあるんで面白いですよね。違いました。ちょっとね、ありました、やっぱり、はい、じゃあその違うとこちょっと使ってあげてください。はい、そうなんですよ、あの浜ちゃん、タフィちゃんとかもやっぱ人によってちょっと違ったりするんで面白いですよね。同じ場所でも、うん、個性がありますね。そうですよね、ガイドも運転も。そうそう、うん、全然同じ場所です。はい、はい、うんうん、全然違う顔がある、はい、確かに確かに、そうなんですよね。ここ馬道っていうんですかね。馬道通り、はい、馬道通り、はい、吉原神社。おー、馬道通りってなんかみーさんお好きなお店あったりします？はい、あの練習生の時に、はい、僕行ってた、お、はい、ヒマラヤさん。あ、もう一度お願いします。ヒマラヤさん、はいはい、何でもある。な、何屋さんなんですか？はい。あ、食堂？あー。へぇー。はい。もう一個、奥の江戸通りなんですか？あ、もう一個、奥の江戸通り。江戸通り。江戸通り。はい。あ、でもそこがおすすめなんですか？はい。ちょっと走りながら思い出した。ありがとうございます。そこがおすすめなんですね。おすすめ、はい、でもあるんですけど、はい、本当によくお世話になったなって。あ、そうなんですね。食堂ね。あ、いいですね。大事大事。大事っすよね。うん、大事。めちゃくちゃ大事ですよね。でもやっぱ、はい、ちょっと頑張った日とかは、うん、うなぎ食べたい。おお、浅草の江戸前の。あ、まだ食べてないな、うなぎ。
ぱりあれですか、愛知出身だとうなぎって結構食べるんですか。あ、食べないです。あ、食べない。はい、あ、そうなんですね。はい、あ、そうなんですか。はい、食感とか。うんうん。あと最近には秋章の、秋章、はいはい、秋っぽい、あのいろんな味変材料がある。おーおーおー、なるほど。薬味が多い。あー、そうかそうか、そのイメージありますね。ひつまぶしとか、はい、そう、出汁かけるとか、はいはい、あー、なんかもっといっぱいあります。山椒だけで。へえ。愛知に行く機会があったらちょっとひつまぶしを食べてみます。はい、食べ比べてもいい。あ、浅草と前の、はいはい、なるほど。左に森中華って書いてあるじゃないですか、はい、ありますね、僕の好きなお店です。おすすめですか。森中華です。森中華、はい、OK です。結構あの皆さんラーメンを食べてる人多いんですけど、あのつけ麺のタイプの森中華が美味しいです。あ、はい、江戸通りでしたが、はい、はい、あとよく、あ、チェーンかもしれないですけど、この食堂をよく、おお、新八食堂、はい、いや本当にチェーンです。多分チェーンだと思います。あ、チェーン店なんですか。はい、あの一人で行ってましたね。あ、そうですか。あ、そういうお店、はい、魚料理。あ、魚、魚、あ、いいですね。一人暮らしとかじゃなかなか食べられないものを、はい、あ、浅草の、助かります。お寿司とか。あー、いいですね。お刺身、うん、あ、そうですか、はい、はいはい、はい、あ、そうなんですね。うん、あそこに青い看板見えます。はい、はい、あ、はいはい、あれです、はい、あれが、ヒマラヤ。あ、そうなんですね、はい、あ、今度行きます。いや本当にあのー、はい、なんだろう、何でもあります。量が多い。あ、そうなんですね。特徴を全部、はい、全部持ってる。おお、いいですね。はい。安い、安い、リーズナブル。はい。うまい。前も聞いたなそれ。どこだっけ？あちらやつ。ありましたね。はい。あんましうまいとか、はい、自分の考えでしかないので、ああ、あんまし口にはしたくないんです。はいはいはい。いやいや、正直いやいや、半分食入れ、はい、やっぱその言葉が一番伝わるんで。いや、なんかやっぱあっという間、はい、本当に30分がね、あっという間なんですよね。今この後も、
今日はね、ゆらさんに乗せていただきます。ゆらちゃんです。はい、またフレッシュですねフレッシュです ね、 ですね、はい、このそうそう元気が入ったいやいやそんな、いやまだまだフレッシュですよ。あ、本当ですか。はい、だってまだまだじゃあフレッシュでいます。デビューしてあれですよね、1年、ね、1月19だったんで、ちょうど7ヶ月。7ヶ月あ、めちゃめちゃフレッシュじゃないですか、はい、もうフレッシュ感すごい伝わってくるんで、はい、弾き始めてからもう1年半以上です、はい、あ、そうなんですね、はい、研修生期間あなんか研修生期間が長かった人のガイドがすごいいいなって僕思ってて、うん、なんかすごい丁寧ですよね。ただ誰がやると思いますか、はい、そうそう、この話ゆかさんともしたんですけど、はい、ゆかさんもちょっと長かったっつって、同期の中だとやっぱり一発で合格したの取りましたあ、そうなんですか本当天才へえ。でも努力して、はい、まあそうなんですね。そう、すごい人が、まあ、それこそさっき乗ってた、はい、ズミオさんも、はい、ズミオさんのあれですよ、長い、あ、長いですね。ズミオさんのね、人力車すごいいいですよズミオさんもホスピタリティの塊みたいな感じなんで、そう、私も、はい、彼からめっちゃ学んで、あ、そうなんですね。すごいですよね、何回か乗ってるんですけど、ズミオさんが、そう、まあ、だから、はい、ナンバーワンになるのかな、もうなんか納得できます。そうですよね、うん、あとズミオさんはさっきもそうだったんですけど、乗ってると道歩いてる女の子がかっこいいって言ってくれるんですよすごいっすよね、やっぱ見た目も伸びちゃうじゃん嬉しそうにしてました。素直ですね、はい、やっぱ見た目もいいし乗ってすごいこう対応もいいんで、行ってきますわ。行ってきます。はい。おすすめですね。男性車夫さんでぜひ皆さんも乗ってもらいたいですね。そう。うん。よりこれ、はい、はい。そうなるといいですね。もらいました。もらえました。走ってた彼じゃないですか。本当だ。マークしまーす、はい、さっき走ってたこうちゃんですね。こうちゃんさん、こうちゃんデビュー間近だ。あ、いいですね。もうすぐ UFO か。おゆっくりで大丈夫です、はい、ありがとうございます。はい、ちょ、あ、お願いします、はい、お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ゆらさん、お願いします。お帰りなさい。ありがとうございます。おはようございます。おはようございます。お帰りなさいませ。あー、本日も、あ、今日もありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。気持ちよかった。はい一回切りましょうかね、ここで。はい、ここで切りましょうか、一回。わかりました。はい、じゃあ、はい、ありがとうございますまたよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ切ります失礼します。